はい、どうも、ブーチャンネルのブーチャンです。よろしくお願いします。今回はちょっと、一部の人には耳が痛い話になるんですけれど、ちょっとね、この話紹介させていただきます。結婚後に大きく体型が変わってしまった人って少なくないと思うんですよ。年齢的なものもあるだろうし、女性の場合とかはね、特に出産によって体型が変化してしまうこともあると思います。あとね、住んでる環境とかね、例えばかつてねスリムだったとしても、生まれてきた子供はその頃のことを知らないので、中にはね、昔の写真を見ても母親と認識できないこともあるらしいです。今回はね、タイに住んでいるあるね男の子に関する話なんですけど、彼はお父さんとお母さんのことが大好きでした。そんな彼はある日ね、両親の結婚式の記念写真のフォトフレームを偶然発見したわけです。でも少年はね、父親のことは認識できたものの、母親は今いる自分の母親と同じ人に見えなかった。これはもしやお父さんは浮気していたのでは？心配した少年はね、その写真を持って泣きながら父親に問いただしに行ったんだそうです。で、父親にね写真を見せて、この女の人は誰って、なぜ浮気してるのと涙を流しながら、問い詰めたんだそうです。で、父親はね、困ってしまって、もうでも嘘もつけないし、だからこれはあなたのお母さんだよって答えたんですが、絶対に違うと。少年はね、それを信じずに、さらに大きな声で泣き出したんだそうです。で、それをね、脇で見ていた、その、張本人、母親は、唖然としました。確かに、加工技術を駆使して美しくは、写真だから仕上げられてはいますが、明らかにあれは、過去の自分の姿であって、自分の昔の姿を息子が全く認識できないことにびっくりして、またショックを受けたそうです。実は母親ね、結婚後15キロ太ってしまって、確かに体型的には別人のようになっているんだそうです。で、この一連のやり取りの動画が公開されると、様々なね反響があったそうです。やはりね、皆さん心当たりあるらしくて、自分のこととして受け止める人もいたし、お母さんがかわいそうっていう人もいたし、子供に認識されてないなんてって同情する人もいたし、子供はやはり正直だっていう声もありました。これクラス会などでもあるあるですよね。数十年ぶりにクラス会などで集まったら、当時ね、誰から見ても美人だったクラスのマドンナ的存在っていたりするじゃないですか。それがね、見るも無残な姿でがっかりしたっていうのは、よくある話。あと逆にね、当時、全く目立たなくて存在すら忘れていた人が、驚くような美人になっていたりとかね。男性でもそうですよ。クラス1のイケメンが久しぶりにクラス会に来たら、すっかりね、はげ散らかしていたとかってね。とにかく子供にとっても母親にとってもショックだったようで、で、母親はね、なんとか子供に認識してもらうために、当時の体型に戻るために、その日以来ダイエットを始めて、今でも必死に頑張っているんだそうです。早く認めてもらえるといいですね。